皆さんおはようございます。和道です。2018年4月の3日、11時42分です。よろしくお願いします。はい、おはよう。おはよう。今日もよろしく。おはよう。おはよありがとう。バカありがとう。いいね。朝からありがとう。おはよう。バカありがとう。はい、和骨。今度リア凸。今度の、東京でリア凸ですか？どこですか？場所は。リア凸希望は。関西方面の方か、東京に住んでる方かで、だいぶ変わってくるんですけど、どこら辺にお住まいですか？お住まいのエリアを教えてください。なんか音こもってる？なんか音こもってる気がすんな。音普段と変わんない？大丈夫？関西方面、滋賀、関西方面だと、岡山に、4月の5日に行くから、もう2日後じゃん。で、大阪と名古屋行くんで、その辺だったら、来てください。放送中、リアと全然構わないんで。多分、外配信やってるかな、プラプラ。名古屋は何日目？ちょっとね、スケジュール確認してないから分かんないな。ごめんね。放送見て。多分名古屋いるなーって分かると思うから。はい、おはよう。その打ち合わせしないとな。はい、若津。花火全然投げてくれてるよ。はい、風船ありがとう、若津。ありがとう、9号さん。バーの時代から見てくれてんだ。ありがとう。はい、ワドツ、おはよう。アイテムありがとうね、7号さん。風船ありがとう、9号さん。
ありがとう。ありがとう。ありがとう。Thank you。おはよう。はい、バーガーありがとう。今週ビギナー1位取ります。おお、ビギナー1位狙ってんの？頑張って。俺も頑張るよ。ありがとう。俺もね、マンスリー上位狙っていきますよ。ありがとう、なんちゃん。いや、僕人の放送見ないっすよ、新顔さん。僕人の放送見ないんで、申し訳ないけど僕見ないっす。ごめんね、忙しくてさ、人の放送見てる時間がないのよ全然。なんかよくね、僕の放送見てくださいってお願いされることあるんだけど、見てあげたいんだけどね、見れないんですよ。ごめんね。チェックはしてる？いや、ほとんど最近やってないな。ほとんど YouTube 見てるかな、作業してるときは。チェックすらしてないよ。だから俺人の話題あんま出さないでしょ。うん、結果報告は全然いいよ。うん、洒落たもの飲んでる？え、お茶だよ、緑茶だよ。チェックも俺はしてないね。なんか便乗配信者は結構するんじゃないの、配信会の。なんかこう人のネタでやる人はやるんじゃないかな、人の話題をこう拾う人は。はい、ワード2。俺はほとんど便乗系のネタやんないから。俺はだからほとんど見ないよ本当に。今日は釈迦の糞が入らないように頑張ります。いただきます。うまっ。ああ、何、トップページは見てるよ。ただ人の放送声聞いてないから分かんないの。じゃああれは今自分が何位かなとかおすすめをチェックしてるだけだよ。放送自体見てるわけじゃない。ああ、 YouTube コメント大歓迎ですよ、大歓迎ですよ。ぜひぜひ動画にどんどんコメント書いてください。感想とか、あ、何時何分のこのところ良かったよとか。 YouTube 大歓迎、大歓迎、ぜひぜひ。おはよう。YouTube チャンネル登録もよろしくね。
チャーハン、セブンイレブンのチャーハンにセブンイレブンのカルビ、腹減ってさ、寝起き寝起き、ワドさんの YouTube ばっかり見てる。ありがとうありがとう。ポチエム弱かったね。うん、うん、弱かったね。自炊はするよ。でも時間がないのよ、忙しくて。ありがとう。ダウンから立ち上がって両手でパンチ。え、俺実際戦ってるんだよ。え、何それ。両手でパンチなんか出してないけど、完全に伸びてたじゃん、一発目のダウン。面食らって完全にゴロンってね、寝転んでたよね。あ、多分本人何起こったか分かってなかったと思うよ、多分。そうそう、普段頭にタオル巻いてる配信者ね。寝転んで起き上がった後両手、いや録画残ってるけどそんなことないけどな。両手でパンチ出した？見てみる？見てみる？あ、それはね、ツイッターで見た。あの自殺者が出たのはツイッターで見たね。両手でパンチなんか出してたか？出してなくねえか？見てみようか。多分これのことだと思うんだけど、多分出してないよ。ダウンした後、両手でパンチ、嘘。ちょっと見てみようか。やられた記憶がないけどな、ダブルパンチ。ダウンの後でしょ、この後だね。この後、うん、この後、両手で出した？どういうこと？どういうこと？あ、本当だ。こんなのパンチじゃないでしょ。こんなのパンチに入らないよ。これのことだね。これはビビってるだけ。これパンチって言わないで、ビビって、ビビって俺のパンチをもう怖くて防ごうとしてんの。これのことね。これはパンチじゃない。かっこよく言いすぎだよ。これはこうやって避けてんの。もうビビってんの、パンチじゃない。うん、そうそうそう。バカよ、ここ、うん、風船ありがとう。俺も、え？俺みっともない的な感じで言ってた。まあまあ恥ずかしかったと思うよ。俺も捨て頃ワンでテルに負けたの恥ずかしかったから。やっぱり負けたら悔しいよ。いや、引退してないんじゃんよ。ボクシングの解説やってるってことは。多分引退してないでしょ。
鮫島さんと別に仲いいよ。別に、あの、聞いてはいけなくないよ。仲いいよ。なんで？いや、普段別に連絡取り合わないけど。うん。カルくんの店予約しといな。いや、うちのリスナーそんなこと言わないと思うよ。もう。うちのリスナーそういうタイプの人いないと思うけど。和道さんと関わんないでとか言わないと思うよ。いや、いないと思うよ。うん。向こうのリスナーが言ってるんでしょ。多分。うちのリスナーそういうこと言わない。ブロックしろとか言われてたやつに対してコメント？ごめんね、俺ね、20号さんね、毎日ね、あの10時間ぐらい配信やってるから、あのしかも5年間ずっと休まずやってるんですよ、毎日10時間だから。昔のことに対してよく言われるの、あの時どうだったのとか。例えばそのブロックしろよとか言われたやつに対してコメントって言われても何のことか分かんない。もうずっと喋ってるからごめんね。なんか何の件なのかはリアルタイムで全部消化してるの俺で、思ったことパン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 レスポンスするのに慣れてるから、過去のこと聞かれても分かんないよ。ごめんね。だからもうコメントバンバン書いちゃっていいよ、 YouTube で。反論もなんかその動画に対してどんどん書いて。そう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 、開始何分あたりって書いてもらえるとね、何のことについてコメント書いてるのか分かんないんだよね、4時間ぐらいの動画だと。何時何分っていう風に書いてくれるとありがたい。いや普通にだるいから行ってないわ。ジム行ってないのはいじめられてないよ。っていうかジムでいじめられるとかないよ、うん、金払ってる客だから。いや逆に YouTube の題名言ってくんないと分かんないよ。あ、そうなんだ。あ、そうだ。何やってんの？誰もドルさんが配信してるなんて誰も言ってないけど、誰もそんなこと言ってないけど大丈夫？
ファンの中でもあること、いや、わかんない俺、全然そういうのは。俺リスナー全然やらないからさ。まあ嫌いな人が書いてんじゃないの。え、花火の目標数やめたってどういうこと。いや、花火じゃんじゃん投げてよ、みんな頼むよ。みんな花火ちょうだい、花火。ドルさん復活してないはずだよね。俺もそう思ってるけど。あ、大花火ちょうだい。配信してるなんてコメントないけど。ごめん、ヒカルくん、ヒカルくんってうるさい。はい、ワードツー。ごめん、うぜえわ。ねえ、頑張ってるよね。昨日の音楽配信楽しかった、ありがとう。うざいよね。マジで。あれ、のんちゃんのスケッチブック。はい、ワードツ。いや、怖くないでしょ、別に。怖い。別に、俺のこと怖いっていう人いないと思う。うざいね。俺がご飯食べてんの見んの好きやん。もう俺昔から飯うまそうに食うなって言われるね。すごい言われる。俺もヒカルくんのコーティングだけだとうまくいかないと思ってて。なんでかっていうと単発ものじゃん。で、修理だったらわかるの。携帯電話の画面の壊せば壊すほどリピートしてもらえるから。だけど壊れないようにするわけじゃん。だから次がないんだよね。わかんない、何それ、カラキ、カラロギ、わかんない。シルバー制作順調だね、いい感じだよ。うつろぎ、知らない、聞いたことない。大阪では流行ってんだ。
声がプツアツって何？プツアツ？あ。声がプツアツって何？おい、ヒカルくん飲み屋とかやった方が向いてるような気がするんだけどね。まあ、原価安いんだろうな、多分。柴田はね、ギャラがね、いくらって言ったっけな、弁当さんから聞いたんだよね。ギャラ40万かな。だから、高くて無理だって言ったよね。プツプツ？いや、音声問題ないはずだけど。40万。まあまあ、それくらい取るでしょう。うん。1日潰れるから、1日のギャラが40万ぐらい稼いでるってことでしょう。うん、いや、ロングで見たときに、コーティング、要は修理屋さんとかがコーティングをプラスで扱うんだったらわかるの。だけど、コーティングだけだと単発のロットもの、単発ものになっちゃうから、厳しいと思ってる。だから、関連事業で、商品として取り扱うのはわかるんだけど、それメインでやるのはちょっと厳しいかなと思ってるかな。フットサルは俺ギャラ一回ももらってないよ。ボランティア。フットサルは。こんにちは。47号さんいらっしゃい。ありがとうね。33号さん教えてくれて。そうそう。リピート商品の方がいいんだよね。商売は。で、ヒカルくんの場合はお客さんが通いたいから、ヒカルくんに会う理由が欲しくて、何度も通いたいっていうタイプのリスナーさんが多いから、もったいない気がするね。俺配信ずっとやってるよ。昼間あんまりやってなかったもん。夜中ばっかりだったかも。いや、iPhone 結構割れやすいよ。ガラスだから。昔はスポーツやってないね。俺スポーツ大嫌いだった。音が小さい。あ。声どう？あ、これ以上やると割れるんだけど。音が小さい。え？音小さい？マイクの音小さい？みんな。喧嘩はしたことないよ。いや、普通だと思うけど。普通だよね。全然問題ないよね。あ、ネイルとかいいかもね。でもまあ、ネイルサロン、女性だからね。サロンは女性が経営するのが、スタッフさん、女性が多いからね。男性のネイルサロンとか、ありそうだけどね。音楽でかい？はい、和骨。多分、パソコンの設定間違えてるんでしょ。俺らの問題じゃないよ。っていうか、他の配信よりも俺、声でかいはずだよ。音量結構でかめにしてるから。なんだろう。
はい、若津。問題ないよね。いいよね。そんなに悪い設定にしてないから。俺はいつもと同じ設定だからそんなに変わらないはずだね。ポンちゃんネイルとかやら、俺ネイルする人あんま好きじゃないんだよね。女性でネイル流行ってるけど、俺実はね、ネイル、普通のネイルの方が好き。綺麗に整えるぐらいだったらいいけど、爪を。なんか絵描いたりすると嫌なんだよね。ネイルやってる人あんま好きじゃない。爪が長い人が苦手だからね、そもそも。のんちゃんいるよ。ラグナ師匠はカクカクするかもね。あんまり良くないかも、あの機能。 BGM いいでしょ。雑談もやりやすいし邪魔にならない。ボーカルが入ってるとね、邪魔になるからね。いや別に鮫島さん裏切ってないけど、歪んだ解釈だねそれ。性格悪。何鮫島に嘘ついたって。スパーリングのボクシングの時に「のりこ頑張れよ」って言ってたけど、鮫島さん、鮫島さんのんちゃんに声かけてたけど、しっかりやれよって。お前の性格歪みすぎだろ。35号何も俺嘘ついてないけど、パソコンのスペックか回線の問題だろうね多分。みんな見れてるって言ってるから、多分こっち側の問題じゃないと思うよ。いやまあそれって頭おかしい人でしょ。配信上の出来事が全てっていう。まあ別に俺枠ほとんど回してるから起きてる時それでもいいんだけど、なんか端折って見てるっつうかさ、自分が見た情報だけで全部判断するっていうのはおかしいと思うよ。全部見てるんだったらあれだけど、俺配信で全部言ってるからね。いや別に裏切りだと思ってればいいんじゃないの俺別に鮫島さんから何か言われてないけど
配信外とか特にないよ。起きたらずっとあの配信やってるから全部配信で見せてるよ。やばい思考。俺別に鮫島さん上司ではないからね。別に鮫島さんの言うこと聞くつもりないよ。鮫島さんは上司ではないから。俺自営業で自分で食ってってるわけだから、なんで俺が鮫島さんの言うこと聞かないといけないの。しちゃってるよ、うん、基礎問題ないよ別に。ありがとう、バーガーありがとう。昼飯マックにすんの。いいんじゃない。ちょっと何言ってるか全然わかんないね。全然揉めてないよ、うん、
や応援しなくていいよ35号じゃ応援しなくていいよ、うん、めんどくせえから、うん、なんつうの俺はただ自分の生き方を映像に映してるだけだから気に食わないんだったら応援しなくて全然いいよ、うん、ありのままを俺がやってることを応援してくれる人が普通に応援者ファンだと思ってるからいつも言ってるけど囲いはいらないから、応援してくれる人を大事にするだけであって気に入らないんだったら別にお前の言う通りに生きるつもりないから。俺今マンスリー上の方いるけど全然問題ないけど、のんちゃんと付き合ってても花火全然くれるけど全く問題ないですよ。いや俺は嘘ついてないと思うけど何も、うん、何を嘘ついたの。何も嘘ついてないよ。なんか嘘ついた俺。女性が多いよね。でもまあ全然いけると思うよ俺。勝手に巻き込むなって話だよね。それお前の意見だろっていう、ね、何我々の意見に勝手にするなっていう。ありがとう67号。タバコはね、アメリカンスピリットだね。アメスピ。
俺から言うことは一言しかないよ。嫌なら見るなっていう嫌なら見るなしか言うことがないよ、うん、久しぶりに来た、ありがとう。嫌なら見るなでしょ。いやもうそれ以外言うことないんだけど、不快なら見るな、嫌なら見るなでしょ、うん、そうじゃない、うん、この時間ね、この時間放送メインにしようと思ってるね今見たい人は大歓迎です。嫌な人はもう去ってください本当に。風船ありがとう。見るものないんだこの時間帯。別に俺何なんだろう、ね、日当3万5000円頑張りますよ。はい、ぜひあの花火で応援してください。1日3万5000円稼ぐ目標で今月は頑張ってるんで、よろしくお願いします。何の話？今日見えるね、寝起きだから。後半疲れてくると見えないけど。こんにちは。池上さん面白いよね。うん。かわいい、そう。そう。目の色素、そうだね、茶色、抹茶色っすね、うん、すごい薄い。そう、顔違う？メガネかけてないからな。目の色なんか別にあれだよ、あの目の色素が薄いってことは目やられやすいんだよ、目弱いんだよ。動物とかでも色素薄いと弱いでしょ。バンドメンバー集まってないっすね。キラーマシンかっこいいでしょ。
リア凸募集はしてないですね。はい。だからリスナーさんと会ってもなんか僕に得ないんで、僕はあんま好きじゃないですね。いや別に会いに来なくて結構ですよ。だるいんで疲れるんで、はい。僕リア凸増しとかやんないっすね、だるいんで。いや怒るつうか不快だよね。会ったこともない人にお前とか言われたら嫌じゃん。みんなも俺も嫌なっていうだけで、怒るわけじゃなくて不快ってだけね。うん、キツネ枠で初コメ、あーありがとう、ハートありがとう。うん、アイテムありがとうね。こんにちは。俺他人にお前ってよっぽどのことじゃないと言わないね。嫌いな相手にしか言わない、うん、あそうだね、延長代ハート5個ぐらいかな、ちょうど。ハート5個っていくらだっけ。ハート5個か、うん、それくらいだと思う。ステッカーあるよ。直接支援は断ってるけど、企業案件とステッカーはありますよ。はい、あります。最近の金前さん、いやどうも思わないけど、どうも思わないね。どうも思わないね。どうも思わないです。はい。いいよ。いや別に他人のことをどうも思わないけどな、関心があんまりない。みんなどう思うの、別になくない。知り合いなんか友達とか知り合いとかだったらどう思うとかあるかもしんないけど、別になんか配信見ててこの人どう思うとかないけど、どうも思わないかな。あワンワン来てるね、面白いね。個人主義なのかな、うん、荒野か復活した、ありがとう花火ありがとう。この時間帯、あそうなんだ、休暇なんだ。花火ありがとう、ありがとう、ありがとうございます、嬉しいです。俺もね今月は昼間やろうと思ってて、知らない、付き合ってんの、付き合ったら面白いよね、
荒野とワンワンがカップルになったら俺すげえ笑うんだけど 付き合ってくんねえかな。いや知らない、別に埋もれれば埋もれればいいんじゃん。俺別に誰かと比べて配信やってないから、いや別に埋もれてもいいよ、見たい人が見てくれたら。結構マイペースにやってるからさ、あー大体朝9時ぐらいから暇だよね。あ朝9時、まあまあ朝9時っていうか朝6時ぐらいからもう見るもんないよね。誰だか分かんないっす。はい、伸びる？伸びない？そう？下水かな。結構ね雑談配信者ってねレア種なんだよね。いやコラボとかいらないわ、テスト了解。ああまあストレス溜まるだろうね。ストレス溜まるだろうね。それ面白いかもね。トムソーヤ池上をあの池上彰に見立てて番組やるって面白いよね。あそれは神企画かもしれない。自殺したらああ残念だなと思いますね。そうでしょ、知らない人にあだこと言われたくないよね。いや単純に俺のことが嫌いなだけなんだと思うよ。俺のことが単純に嫌いだからあの俺がやることが気に食わないってだけでしょ。何をやってるかじゃなくてあの俺がやること全部が気に入らないだけでしょ。アンチはかぼちゃサラダ嫌いですね、はい、かぼちゃあんま好きじゃないです。別に出されたら食べますけど。知らない、どうも思わないよ。知らない、会ったことない人の体重なんか気にならないよ。オニオンスープ好きだね、美味しいよね。オニオンスープ好き、他人に興味ないね。168cm58kg 痩せ型じゃん。おせっかいとカマチョばっかりだね。おせっかいな人とかまってほしい人ばっかりだから、ね。俺75。バカじゃないの、何上位者に還元って、バカすぎるでしょ。だって上位者ってことは花火投げてくれてる人なの、投げてくれてる人にお金渡してどうすんの、バカじゃないの。そんなことやんないよ、やるわけないじゃん。そういうことやるのって金で人を呼び込まないといけない人じゃん。俺トークで人呼べるから、俺がトークすることが還元なんだよ。
おはよう。おはよう。リスナーにプレゼントは考えてるね。ゴローズじゃない、ゴローズつけない。俺はゴローズかっこいいと思ってない。むしろゴローズとクロムハーツつけてる人はちょっと微妙だと思ってる。タバコはね、アメリカンスピリット。ワード2。そう、ブランドで物をつける人はあんまり好きじゃない。あ、シルバーアクセはオーダーする権利とかないです。めんどくさいですね。あの、人の作りたいものを作るとか俺は考えてないんで。あ、それは大事かもね。あ、この配信者とこの配信者のコラボ見たいっていうのはね、うん、久しぶりに来てくれた、ありがとう。別にブランドの中でもいい作品っていっぱいあると思ってて、それは別に構わないんだけど、ブランドでいいねっていうのはあんまりないね。捨て頃頑張るよ、ありがとう。作品別にいつ完成してもよくない？いつでも。別に完成しなくてもいいと思ってるから誰も損しないじゃん。ありがとう。敵を作るのは別に怖くないかな。一番怖いのは自分の言いたいことが言えなくなることの方が怖い。うん、ブランド作るよ。なんでダメなの？別に完成しなくてもいいと思ってるよ。はい、こんにちは。だって世の中に腐るほどいい作品ってあるわけだから、好きなもん作ればいいじゃん。そうじゃなくて、あのブランド和道のシルバーって100万円で売ろうと思ってるんだけど、なんで100万円で売るかっつったら、俺が作ったものを欲しいっていう人にプレゼントしたいのね。そうで、俺自身に100万円を投資できる人に買ってもらいたいと思ってる。うん、金梅さんのリングね、だるいから作ってない。バックれてる。金梅さんにはね、うまいこと嘘ついてね、絶好調ですよとか仕上がってますよって言ってるけど、何にもやってない。うん、買い手のめどとか別にいらないよ。欲しいっていう人に売りゃいいんだから。あ、そうなんだ。いや、クソだるいからサボってる。のんちゃん後ろにいるよ。10万円に負けてもらえ、無理無理無理。俺に100万投げられない人に売るつもりないよ。うん、俺は後ろのベッドで食べてるね、ご飯は。ベッドの上に机置いてのんちゃんと2人で食べてる。ここで食べるところも時もあるし、1人の時はここで食べる。和道さん好きです、付き合ってください。ごめんね、花火ちょうだい。うん、広く浅く、俺のこと好きだったら花火ちょうだい。
のりこはね、配信やったら伸びそうだよね。石野と最近絡んでないよ。そのシャ、このシャツ20枚ぐらいかな。20枚ぐらい。1日2食ぐらいかな。2食3食。キャラ立ってるよね、のんちゃんね。下手な仮想配信者よりも有名人だからね。のりこにサインねだるリスナーとかいるからね。写真撮ってとか。デートしてくれたら、ああ、ごめんなさい、無理ですね。じゃあ諦めてください。はい、花火も投げない人とデートするつもりないんだ僕。はい。嫌です。花火を普段投げない人とデートなんかしないんで。諦めてください。ごめんね。のんちゃん料理上手だよ。それは無理だね。もちろん掃除は苦手だね。掃除は全然できない。まあ、のんちゃん運転下手じゃないよ。いや、普通の家庭料理。会話しなきゃいいじゃん。のんちゃん、たまびの大学院かな。のんラブは別。なんでなんだろうね。たまびね、現代アートだっけ？確か現代アートだと思うよ。うん。そうそう、たまびの引率。荒野行動ね、ちょっと面白そうだけど、今、時間がないかな。うん。うん、はいはい、いってらっしゃい。パラノイアって何？パラノイアってなんだろう。最近は全く絵描いてないでね。解放と付き合う、なんだろう、弟子と付き合うつもりはないけど、俺は。油絵もやってたよ。アメリカ人入院してるんだ。あ、死んだらダメかどうか。
死んだらダメかどうか決めるのはあなただよ。うん、で俺は自殺者をゼロ運動っていうのやってて、日本とか世界から自殺する人がいなくなったらいいなと思ってる活動をやってるから、俺は死んでほしくないと思ってるけど、だから俺はあの死ぬ人が自殺する人がいなくなればいいなと思ってるけど、たまび、え、むさびだっけ、たまびだっけ、たまびか、たまびだ。穴開いちゃったんだ。うつろぎの自殺配信って何だろう、わかんないな。あ、知らなかった。電凸かけてくればいいじゃん、電話。今かけてきていいよ。あー、 FC2 のやつ、 FC2 でおっぱい出して死んだやつ。あれ本当に死んじゃったの？FC2 じゃなかったっけ、うん、どれが深刻な病気なの？知らない、うん、死んじゃったんだ、もったいねえな。なんでなんだろうね。あ、そうなんだ、もったいねえな。昨日ツイッターで見たな俺、便所太郎さんがリツイートしてたかな。機嫌悪くないよ、機嫌いいよ、今日天気いいからポカポカしてる、日向ぼっこしてるすげえ天気いい。首吊り配信でしょ。かわいいアクセサリー。あ、まあ生きてる理由なんか俺はないと思ってるよ。うん、生きてることに理由も意味もないと思って、だから理由とか意味とかをつけないといけないと思ってんの、うん、自分で。昨日はセックスしてないよ。じゃあもしよかったら投げて、そう思ったら気が向いた時でいいよ、毎日やってるから。ああ、俺昔からそうだよ、あのつまらない質問とかただだらだら待ってる感じで、すげえ深い質問とかが来たらグッて入り込むタイプだから。いや俺ドルさん別に電話する気ないよ、めんどくさい。突待ちはしてるけど、突待ちはしてるけど、俺から突かけることはないね、めんどくさい。マジで熱大丈夫？あ、まあまあちょっと高いぐらいか。別にドルさんにブロックされてないよ。
餃子あんまり好きじゃないかな。自分から食べたいと思ったこと人生で一回もないかな。出されたら食うけど、好物ではないね。あ、そうだろうね。そろそろ結果出てくる頃だろうね。いや、いいんじゃん。ついてこれない人に見てもらわなくていいと思ってて。俺、ありのままの俺の価値に投資してくれる人だけでいいから。別になんかリスナーに媚び売るつもりもないし、対等な関係でいたいから。チャーハン好き。いや、嫌いな食べ物っていうのは虫以外だったら食べれるんですよ、僕は。偏食とか食べないっていうことはないの。で、何でも美味しく食べるんだけど。ただ、好きか嫌いかと言われたら別に、ある。あ、嫌いはないんだよね、だから。食べれるんだよ、別に。唐揚げ好きだよ。ベジタリアンではないよ。肉食べるよ。ビーガンでもないし。俺の知り合いにビーガンの人いるけどね。ビーガンではないか、卵食べるのか。え、卵も食べないか。うん、卵は食べるか。いや、餃子はあんまり好きじゃないね。ラーメン屋でも餃子頼まないね。ホイコーローいいね。卵の味噌っていうのが俺食べたことないんだよね。食べてみたいんだよね。なんか北海道の郷土料理なんだよね、卵味噌って。食べたことないね。ラーメンはつけ麺が好きなのよ。いや、ウナに会うつもりないよ。興味ない。あ、青森の料理なんだ。知らなかったわ。知らなかった。青森なんだ。大阪と、名古屋を経由する感じだね。大阪と名古屋を経由する。岡山ね、4月の5日を予定してるかな。4月の5日、2日後。5日間ぐらいかな。新幹線で移動する予定だね。あさって。旅に出るんじゃなくて、企業案件で、お店をオープンして、そこで配信やってもらいたいって言われて。リアトツいいよ。岡山はお店で多分リアトツ町でやるから。なんかバーだって。バーがオープンして、で、そこで仕事の話がしたいっていうのと、あとお店で配信やってもらいたいっていう。俺営業やって、この人は買うとか、この家は買いそうって分かってきた。あ、そうだったね。後半分かってたね。っていうか、売れる流れっていうのができてくると、売れるスキーム、売れる経験が積んでくると、この人買うか買わないか分かるようになって、プレゼン仕掛けるかどうかの判断にしてたね。この人はもう買わないって分かるの。ファーストコンタクトで。で、その段階だともうプレゼン打たないで、で、会うだけにしてたね。俺も分かったよ、それは。無駄なプレゼン打つのに時間かけないようにしてた。それよりもアポ取りに時間かけてたかな。アポが一番大事だよね、やっぱ。アポ取りとリストアップ。大体1日平均7件のアポ取ってたね。200件ぐらい電話して、7件のアポを埋めて、で、その毎日7件会って、で、プレゼン打つかどうかっていうのは最後打ってたね。
大体会って7回以上会ってからプレゼン打ってたかな。で、脈がないところにプレゼンは打たなかったね。挨拶回りだけしてたね。買わない人に売ってもしょうがないかんね。何売ってたの？自分の会社の商品だね。案件適当に聞く人っていうか、興味づけが一番大事だと思うよ。買うかどうかじゃなくて、話を聞きたいっていう体制を作るかどうかが営業マンの一番の大事なところだと思う。その話聞かせてよって言わせるかどうか。で、聞かせてよって言わせたりとか、なんすかそれとか、助けてとか、そういう状態になったら、もう 100% 売れるね。だから、プレゼンの上手さよりも、興味を持ってもらうっていうか、そこが大事だなっていうふうに俺は考えてた。聞く気のない人に何話しても無駄だよ。カーテン揺れてたから止めた。春は大好きだね。一番好きな季節だね。春と秋とは。これはネットワークビジネスであれだよ、権利収入で遊んでて月40万ぐらい入ってたよ。ネットワークもやってたよ。いや、営業マンの役割はそこだよ。誰から買う、何を売るかじゃなくて誰から買うかでしょ。まだね、東京はまだ春っぽいかな。初夏にはなってないと思う。まだ少し春だね。初夏に入るかどうか。梅雨は明けてないからね。梅雨入ってもないし。春だね。この人から買いたいって言わせないとダメだよね。だから同業の営業マンが来た時に、俺担当いるからって言わせて、なんぼでしょう。アムウェイじゃないよ。アムウェイやってたわけじゃないよ。いや、俺は知り合いとか友達には一切営業かけなかったね。っていうか、営業っていうよりも自分から売り込んだこと一回もないね。リスナーさんからもらったパワーストーンと666のリストバンドと沖縄で買ったシルバーだね。飛び込み営業ではないよ。っていうか、みんなが考えてるような営業ではないよ。もうホテルのロビーにドンって座って一日待って、で、みんなが俺にその会いたいって言って、一日十何件、その週末とかだとホテルのロビーでコーヒー飲みながら、時間2時間1枠ぐらいで3人ぐらい座らせて話聞かせてあげてたのね。で、どうやったら俺みたいになれるよっていう話をしてあげて、で、俺みたいになりたかったら一緒にビジネスやればって言ってた。風船ありがとう。金とか銀じゃないよ。いや、まあ別にね、
今稼げてるからいいんじゃないの。これキラーマシーン、これキラーマシーン、だって沖縄はもうねえセミ泣くでしょ。沖縄と東京じゃ全然違うよ。やっと寒さから明けたばっかりだよ。あれはヒルズクラブって言って、あの六本木のさ、あの森ビルあるじゃん、六本木ヒルズのあのショッピングモールにメインタワーあるでしょ。あそこってあのなんだろう、 Google とかさ YouTube とか上場企業ばっかり入ってるビルなの。であそこの一番上ってあの最上になってるのよ、ヒルズクラブっていう。年会費ね300万かな、年会費360万ぐらい払わないとであの借りたりできないヒルズクラブっていう会があるので、そこであパーティーやってて、そこで表彰されたのね。でそこに浅岡幸二さんがいた。忍び込んだんじゃなくて、そこの会社であの代理店であの表彰された。営業マンとして優秀だったから。忍び込んだわけじゃないよ。まあ庶民には関係ないよ。ヒルズクラブとか知らないでしょ。やらないね、うん、もともと営業系だね俺は。20代中盤だね、20代前半じゃなくて中盤。シバスタイルの後だね。シバスタイルはそれこそ22とかじゃないの。やめたも何もないよ。楽しいことやるだけだよ。人生一回きりなんだから。あー慣れじゃないの、バカずじゃん。要はあの人間がなんで緊張するかっていうと、慣れてないことをやるからの。慣れればいい、バカず踏めばいい。バカずを踏めば大丈夫だよ。あ、みんなアイテムちょうだい。うん、よろしく。また儲けたいからアイテムちょうだい。よろしく。応援して。ネットワークビジネスとネット配信は全然違うよ、うん、全然違う。あ、夜勤頑張って。うん、ありがとう、風船ありがとう。いや勝ち組じゃないよ全然。
人生で一番大事な時間を俺に割いてる時点でダメでしょ。時間は返ってこないから、余裕で満ちてる。そうかな。応援ありがとう。よろしく。ありがとう。発信力は、どうだろう。昔よりも今の方があるかな。1000人も300人も変わんないよ。ネットはそうだね、拡散力は強いからね、うまく使うとバズしやすいツールではあるから、使い方だよね。ネットはまだまだ強くなると思うし。なんかそのお年寄りでネット使えない人ってまだまだいるんだけど、これから生まれてくる子供たちっていうのは全員ネット使えるのが前提だから。ああ、喋りお呼びかかるよ。未だに数百万円でうちの会社に来てくれっていう、200万積まれたことあるよ。頭金で200出すからって。でも断ってるね。いや、あのね、決断って言って、何かをやるっていうことは何かをやめるってことなの。で、俺はやりたいことを持ってるから、だからやりたいことを決めたらそれ以外のことは全部断ってんの。僕のやることじゃありませんっつって。あ、お金じゃないのね、そこは。さっきも言ったんだけど、時間とかその心のゆとりみたいなものっていうのはお金じゃ買えないのよ。だから俺はその自分のやるべきこと、ミッションを持ってるから、コミッションでは動かないよって。志があったりとか、そのミッションが合ってる、要はやりたいこと、使命だよね。その同じゴールを見てるんだったら別にタダでも組むけど、同じところが見えてない部分っていうのはお断りしてる。講演会とかセミナーは別に受けるよ、依頼があったら。ドルさん、がんかもしれないって言われたから連絡ないね。もうそろそろ検査結果出てんじゃないかな。がんかもしれないって言われてたね。
100万超えてない超えてない、ふわっちでしょ、ふわっちの収入100万超えてないよ、まだまだ配信者としてはそんな実力ないもん。今月はね100万いきたいけどね。はい、わざつ。あ、そうなんだ、普通にコメしてた。じゃあ元気なんだろうね。平均月、いや水物だから分かんないよ、月によって全然違うから。平均で割っても全然、もう稼げる月と稼げない月さ全然変わるから。ご想像にお任せします。いくらぐらいだと思うの？ご想像にお任せします。無駄な買い物っつうか、もう最近物欲満たされまくってて、リスナーさんからねバンバンあのプレゼントいただくし、最近欲しいもんないね。今ね一眼レフっていうかミラーレスのね、あのアルファ7っていうカメラ買いたいなとは思ってんだけど、一眼はうーんでも買おうか迷ってるぐらいかな。いやカメラはほら商売上使うから、うん、まあ簡単に言うと一眼レフのカメラね、ミラーレスってやつがあんの。まあ買って損じゃないと思うよ。仕事はしてないっすよ、うん、仕事してないっす、僕は仕事しないっす。ミラーレスってね、あの一眼レフってさこうやってカメラ覗くじゃん、そうすると風景が見えるじゃん、あれ中にプリズムっていうのが入ってて、簡単に言うとレンズから入ってきた光を上に通してこう覗き穴に入れてるのがあのやつが普通なのね。でそれをミラーレスっていうのはそのプリズムを取ってあの液晶にしてるの。いや過去の話よ、商売やってたのは過去の質問に答えてるだけ、今は仕事やってないよ。自営業自営業、ありがとうバーガー、ありがとう。今の収入、今月は始まったばっかりだから全然稼いでないよ。ワッチの月収マンスリーランキング見てみればいいじゃん。
マンスリーランキングに書いてあるよ。マンスリーランキングっていうランキングボタンを押してごらん、携帯のアプリで。マンスリーランキングポチッて押してごらん。右側の数字全部ではないよ。電気代いくらぐらいだろう。電気代いくらぐらいだろうね。結構高いよ。いや、リスワンはもう興味ないよ。リスワン争いはやるつもりない。暇じゃないね。忙しくてリスワンにかまけてらんないのよ。髪の毛の色自由だね。そろそろ赤く染めたいけど、捨て頃は赤でいこう。いろいろやることあんだよ。暇を持て余してるように見える俺には俺のなんかいろいろあんだよ、忙しいところが。意外と忙しいの。どうなんだろうね。別に嫌われても全然俺は構わないと思ってるけど。対談？誰とでも？あー、マイケル・ジャクソンとかジョン・レノンとか。あー、そうだ、一番はねブッダだね。釈迦と話してみたい、キリストとかね。釈迦とキリストは興味あるね。学生時代も何も。あ、ガンジーもいいかもね。学生時代の友達って俺学校、中学校しかいない、行ってないかんね。友達自体がいないかんな。友達いらなくない？別に。釈迦とは話してみたいかな。どんな人間か気になるね、彼がどういう世界を見えてるのかとか、世界をどう捉えてるのかみたいなの関心があるかな。
パーリ語もサンスクリット語も喋れないよ、俺は。通常枠やる？いいよ。通常枠やろうか。OK。俺ね、水よく飲むんだよ。喋るのが仕事だからさ。あ、喉が渇くんだよね。中学時代の話？いや、特に思い出とかないもんな。中学校時代の思い出とかある？特になんもなくない？何部だった？帰宅部。初体験いつだったかな、16、17かな、あ、違う、16か、16、修学旅行京都に行ったけど、まあ別に普通だったね。リスナーさんで同級生がいるね。はい、こんにちは。うん、あ、次枠ね、あの通常枠だから。風船ありがとう。歌うまかった、ありがとうありがとうね。今ね、2つかな。でもね、1個はね、度がずれてるからね、もう1個の方はレンズ変えないとね。付き合いはないね。でもコメント書いてくれるよ。花火もくれるし、ありがたいよね。木彫りのね、店長はね、断ったんですよ。一番最初のオープニングの頃に依頼がね、ご依頼来たんだけど、お断りしましたね。
だあんま変わってないよ。中学の時からこんな顔だったよ。村野さん、村野さんって誰？村野さん、キャスバーの店長依頼来てないよ。までにやってください。いや依頼が来たら受けるけど。あ、ヘッドホンはね、あのボリュームの調整だね。モグゴリってカラオケあんの？モグゴリカラオケあんのかな？どうなんだろう。いや大変じゃないよ、全然好きだから。もともと喋るの大好きで、人と話したりするの好きなんだよ。で、なんだろう、職業にしたいっていうかね、喋ってて金入ってきたらいいなと思って。おはよう。大変ではないよ、楽しいよ。おはようございます。いや天気いいな、最高だな。でも人間なんだからさ、得意な部分と不得意な部分持ってて当たり前だよ、俺にない何かをあなたは持ってるんだよ。喋りがうまいからって別にね、どうってことはないよ。そうそうそう、好きこそものの上手なれっつってさ、続くんですよ。おいっす、いらっしゃい。
じゃあ皆さんお疲れ様です、次枠通常枠に行こうと思います。ありがとうございました。セゴロも頑張るね。お疲れ。通常枠行きます。トリオツです。